今にも落ち園そうさんなでやもつ。悪めの感じの方が面白いって思っちゃうんでしょ。悪めどういうこと？いや、地下アイドルがなんかメンタル病んでる姿を見て喜ぶんじゃないの？あ、原田、人聞きが悪い、すごく。私に対しての、それすごく。砂染さんが喜ぶっていう枕言葉を言ってから言うのはすごく人聞きが悪い、それは。あれ。まあ、砂田さんはね、病んでるの見るの好きやもんね。ういや、時飛ぶケースマイケースだよ、それは。ん。どういうケースで喜ぶのよ、逆に病んでる人見て。いやー、病んでるのを見てというか、なんだっけな。まあちょっともう12時過ぎたから言うけどさ、なんかあんまり共感が得られなかったことって、これごめんね、ちょっと何度も言ってることだったらごめんなんだけど、なんか昔ね、これたまに見るんだよねって言ったのが誰にも共感得られなかったのが、ツイッターってこう名前検索できるじゃないですか。で、その名前検索で、別れましたって名前検索をするんだよね。で、そうすると、終わってしまったカップル共同ツイッターが見れるんですよ。趣味悪いよ、それは。で、そうすると、そのまあなんでか、も。その、全盛期から別れるまでがタイムラインで全部書いてあるんだよね、こうやってね。ああ、一番いい時から、一番まあ、いい時ある気すからんな。喧嘩した時、なんかそのちょっと投稿頻度がなんか減ってみたいな。つわものどもが夢の後みたいな感そうじ？そう、なんかその、星が生まれてから消えるまでみたいな、なんかその、そういう一生が見れるんだよね。ドキュメンで、タいや、リーだね、そうそそれう、はほんと、もほんと、ほんと、事実は小説よりもきなりだなって思いながら。で、しかもなんか大体その別れましたっていうのって、大体その全部のそのツイッターを全消ししてから、まあ、その別れましたってなるんだけど、たまに、もう全残しっていうストロングスタイルもあるんだよね。まあ、めんどくさいだけだろうけそどうな、ね、ストロングそのというか もう、そのアカウントには関わりたくないんかもしれんしね。そうそうそう、だからそれを見て、あ、この別れましたの半年前はディズニーデート、あんなに笑顔でしたんだな、みたいな。それは何？どういう気持ちで見てんの？ザいマーでや、もざなまじゃく？ないって、小説見てる、なんかドキュメント番ああ、組見てる感じ。事実小説、ノンフィクション小そう、説ノンをフィ見クてション、るの？本当にノンフィクションだから、それさ。そうね。バチェラーとそのツイッターで滅んだカップラーかっていうのは同じラインに多分そのダメスタギは位置してるんだと思うんだよだね。からその、アイノ、なんか多分、アイノリ見たことないんだけど、多分アイノリってこういうの見てる感じなんだろうな、みたいな。で、それのノンフィクションなわけじゃん。まあまあ、もちろん、テレビが偉さあるかないかはちょっとわかんないけど、諸説あるいけや、ど。ツイッターのフィクションで、相乗りはフィクションだと。いやいやいなるほやいど。やいやいやいや、諸説あるけど、まあで？まあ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 。うん、だからなんか、うわー、ええ子生粋だなーって思いながらそういうの見てるっていう、なんか。上者必須のそう、断両り者必を須の断り、すごいなーって、平安時代の人はちゃんと真実を言ってたんだなーって思いながら、そういう。っ頭いいなってていうのを、なんか言ったときに、すごい惹かれた時があって、そうそそう。れをまあそのなんかザマーっつってホクソエンデルと思われたんじゃない？その小説として見てるんじゃなくて。まあ、ざまって思ってザるマーっていう立か、場そだのけザどマーっていうね。か、そのザマーっていうか、もちろんゼロではないとは思うんだけど、単 純にそまあのまあね。作品として面白いな、そういう読み物としてっていうのが、だっノたン時フィに、クまあシでョもン小説としてね。趣味は最低に悪いわけじゃん、それ。だけど、それをちょっとなんか不快ですっていう感じのことまあね。で、まあ、共感を。そう、だから、なんか、原田の中の砂溜めのイメージはそれなんだろうなっていう、なんか。